愛媛から移籍してきました背番号13番の年野です。今シーズンよろしくお願いします。はい、年野慶彦選手です。皆さんよろしくお願いします。続きまして、こんにちは、奈良から移籍してきました寺下です。よろしくお願いします。寺下選手です。はい、ではお願いします。こんにちは、My name is Shahabo Stafsa and I'm number 23 and I'm happy to be here. Thank you. 皆さんこんにちは。背番号23番、シェハレス・ハプソンです。なんだな？熊本来れてすごく嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。次お願いします。こんにちは。こんにちは。My name is Shizuna Power, number 5 and thank you for having us.背番号5番チリジネパウエです。今年、帰ってこれて嬉しいと思っています。よろしくお願いします。はい、ということでね、4名の選手と一言ご挨拶いただきましたが、まずね、熊本というポジションがね、まず皆さんね B2 でプレーしたプレイヤーなんで、まず熊本ボルターズの印象をちょっと聞きたいと思います。星野選手、よくね試合しましたね去年ね。熊本ボルターズの印象とか、なんかこの選手僕よく覚えてあるんですよみたいなエピソードあれば教えてもらっていいですか。そうですね、印象、まあ一番は、はい、やっぱりあのアウェイで来た時の、第4クォーターとかに、はい、まあ、すごいアウェイ感を出してくるチームだなっていう印象があったんで。だってボルターズすごいもんな。どうでした、アウェイチームからすると。アウェイチームとしては、はい、やりにくいけどちょっと黙らしてやりたい。おー、逆に燃えてたんですね。そうですね、常にボルターズの試合はいいモチベーションで試合できてました。はい、だから年野選手はあのボルターズするとすごい調子良かったって話聞いてますけど、それどうですか。そうですね、多分去年のシーズンどのチームとやる時よりも、はい、一番ボルターズが調子良かったじゃあその去年調子良かった分を毎回ホームゲームで披露してくれるということでよろしいでしょうか。頑張ります。皆さん、年野選手に大きな期待よろしくお願いします。寺下さん、ボルターズの印象どうですか。はい、そうですね、僕らあの奈良は、はいはい、6戦やって1勝しかできなかったんで。ああ、しかも1勝がそれ奈良のホームでしたよね。そうですね、しかも熊本の試合は結構ね、あの市内じゃなくてね、そうですね、八代とか多かったですもんね。ちょっと県外でしたもんね。はい、その時のボルターはどうでしたか。いや、盛り上がっててすごかったですよ。うん、はい、なんか奈良と違って熊本はまあブースターさんも毎回いっぱい来てくれるので、なんかこんなん僕してくれたら嬉しいですってありますか。テラシンコールとかあるじゃないですか。それはもう辛いな。いろいろもういない。皆さんツイッターとかご覧いただいたと思うんですけど、めちゃめちゃインスタライブもしてくれますし、なんかもう優しい人なんで、なんかあテラさんになんか皆さんしてほしいことがありますか、ね、言ってください。ほんまに何でもしてくれると思うんで。すいません、ここだけの話、西 GM と同級生なんですよね。いや、僕の方が1個上です。じゃあ、西 GM では西井でいいんですよね、もうね。西井でいい。おい西井、飯ばっか食うてお前、そんなしまいな我慢せよ、ほんまに内緒で。はい、寺下さんよろしくお願いします。ハブスポットどうですか、ボルターズ。Well, first of all, last season I felt like the crowd was really, really energetic and I thought it was really cool. It's like a college atmosphere. まず去年、昨シーズン、はい、あの熊本でプレーした時に、うん、やっぱあのお客さん、観客の、あの声援っていうのが、はい、すごくあの、なんですか、アメリカの大学みたいな雰囲気ですごく良かったと思ってます。Also, you know, I think a couple of times I scored 30 on Okumoto, so I decided to join you guys to score 30 for you guys. チリしか掘れてない。なんでなんで。あと今日、昨シーズンに、多分熊本相手に30点くらい、あの自分得点取ったと思うんですけど、それを今年あの熊本のために取って30点取ってきた。うわ、嬉しい。今年も B2 得点ポイントリーダーでよろしいですか。Of course please. Of course please. You say of course. Of course. Yeah, thank you. 今シーズンもじゃあ得点をよろしくお願いします、タブコス選手。じゃあチリ選手、ウォルターズどうですか。You know, I played here like 3 years ago.You know, so, you know, you, like, you know, and then last year was the first time you, like, kind of playing against Wolters, and then, you know, it was just good to see, you know, how much, you know, the fan base has grown so much, you know, and, you know, it's a lot different than when I was here, and, you know,
it's just, you know, it's impressive, you know, and you know, I just, you know, I decided to just come, you know, join this group. 全部ちゃんと通訳してよ。3年前に熊本でプレーしてて、はい、まあ、その時で去年昨シーズンはまともに今度は対戦相手としてプレーして、まあ、それ自分がいた時に比べるとすごくあのファンベースというかお客さんも増えて増えてきましたね。すごくあの自分がいた時よりは、はいはい、あのだいぶいい方向に違ったプレーになってる、あ、違ったチームになってるんだなというふうに感じました。お、チリ、じゃあね、あのちょっとタブスコットチリ聞きたいけど、まあ、ラストシーズンね、ジョシュ・ドゥインカー一緒に、まあ、マッチアップしましたけど、ジョシュの印象ちょっと教えてもらっていいですか。これマッチアップしたでしょ、チリは。He said, you know, I always play against, and I always match up with him, and you know, he's a, you know, very good player, you know, very competitive, you know, and you know, I think it's a, you know, it's a good thing to have, you know, a player like that in the team. 賢いしか分からなかった。まあ、あのすごくあのいいプレイヤーだと思います。あの写真撮ってますよね。競争心も強いし、あのいろんなこともできて、まあ、その彼と一緒にプレーできることはすごく楽しみの一つです。ああ、なるほどね。タブコートどう、女子と一緒にプレーできて。Well, actually, last season he was kind of scared to guard me. なんでなんで。去年あの、昨シーズンあのジョシュ選手は多分自分を、守るディフェンスすることを怖がっていたと思います。ジョシュ・リッスン。 Hey, but honestly, he's actually a really good player. I'm really excited to play with him, so. まあ、まあ正直なとこ言うと、あのやっぱりあの彼はすごくいいプレイヤーだと思うので、彼と一緒にプレーできることを楽しみにしてます。いいね、嬉しいですね。じゃあね、トシノ選手とテラスさんにはね、ボルターズのね、このこいつ気になってたんですよって選手聞いてて、トシノ、じゃあ誰が気になってる選手というか、ボルターズといえばこいつって言われたやつ俺でしょ。僕がまあ気になってたのは、竹内選手なんですけど。キシン、はい、飲んでるんですか、それ。キシン聞いとけよ、おい。試合中にすごい髪、前髪こうやってなびかしてるやってたかな。それはちょっとすごいチーム内にもちょっと話題になって。岸、そんなやってた。初年度、多分あの初年度、大学生、特別指定選手特別指定で来た時、すごい試合中こうやってやってたんで、パガマン、シュランが前髪長いなと。あいつハゲるな、多分。テラスさん、なんかボルターズの印象やっぱり誰かいますか。そうですね、僕、あのずっと試合では中西選手にマッチアップしてたので、中西さんね、はい、すごく興味深かったですね、どういう人間なのかとか。実際会われてみてどうですか。いや、もう予想してた通り。同じ、なんかテラスさんも関西人ですけど、関西人と思えないぐらいなんかおとなしくないですか。そうですね、はい、まあまあけど、そのね、はい、こっち側で喋ってる時は結構ちゃんとまあ表向きと裏向きと言いますかね、ありますもんね、はい。なるほど、中西さんもね、エンベバチャバジョーンズカップでも成長しましたしね、いいところありますね。じゃあ最後もう締めに入りますので、じゃあ全選手最後に、今シーズンこんなところ頑張りますので、皆さんよろしくお願いします。挨拶をちょっと軽くお願いします。まあ、今シーズンしっかり、まあ、得点を取って、まあ、チームの勝利に貢献して B1 昇格絶対します。応援よろしくお願いします。はい、こちらの選手よろしくお願いします。テラスさん、お願いします。今シーズンは優勝するために来たので、いっぱい勝って、B1 昇格しましょう。はい、小林選手、ありがとうございます。じゃあ、得点王のポイントリーダーのタブスコット選手、お願いします。please just keep supporting, let's have fun, and let's go to B1 together. B1 together. かっこいい。今、so cool!お願いします。お願いします。すごくすごくじゃないな、引き続きサポートをお願いします、はい、で、楽しいシーズンにして、はい、一緒に B1 に上がりましょう。皆さん一緒に B1 上がりましょう。じゃあ最後はたくさんお願いします。Same thing, you know, just, you know, please come support us every game. You know, it's gonna be, you know, it's gonna be fine, and, you know, I know it's gonna be fine, and we're gonna make it to B1 this year. So.シェと同じなんですけども、はいはい、会場に足を運んでいただいてサポートしてください、うん、はい、そうすれば多分、一緒に楽しんで、うん、楽しめると思いますし、B1 行きましょう、一緒に。はい、ありがとうございました。ということで、新加入選手トークショーでした。皆さん、ありがとうございました。
清水選手、韓国国選手、寺浅選手、ご挑戦ありがとうございました。ね、歌手の